数百年の長い命の中でイオルフの民は日々を織り続ける。弱虫、どうして泣いてるんだい？わからないんです。外の世界で出会いに触れたなら誰も愛してはいけない。愛すれば本当の一人になってしまう。一人ぼっちが一人ぼっちと出会ったか。歯向かう者はいっそ切り捨てて構わない。他と異なる者はキーの目で見られ利用され、やがて嫌悪され排除されていく。私のヒビオルです。俺じゃ守れないんだ。どうして時を進めた。嘘つき弱虫、あなたたちは死んでいくんだから。みんないつかはこの日が来るんだ。みんな死んじゃうの？一人ぼっち。あなたが教えてくれたんだ。いろんな悲しいこと、優しさを、苦しいこと、強さを。私のことは忘れて。人里を離れ布を織って暮らす彼らはこう呼ばれていた。別れの一族と。大丈夫、絶対に忘れないから。別れの一族、多くの別れを見送って、変わりゆくものを見送って、時は立ち止まらずに進んでいく。だからこそ。ただいまおかえり、エリアル。すればエリアルと一緒に生きていけるのか。別れの一族はいつも別れを突きつけられる存在なのさ。エリアルが笑ったらすごく嬉しくって、だからエリアルが、私がいた方が笑えるなら。いつもそばにいてくれて、自分のために必死になってくれて、そういう人は母親って言うんだって思ってたから。エリアル、晩御飯までには帰ってくるんだよ。大きくなんなきゃ守れない。嘘つき、守ってくれるって約束やだよ。どんな気持ちで、どんな思いでマキアがお前を育ててきたかわからないよ。どうしてあの人が俺をこんなに大切にしてくれるのか。ずっと変わらない、大切なものなの。俺じゃ守れないんだ。変な匂い、お日様の匂い。これからもずっと一緒だから。さよならの朝に約束の花を飾ろう。出会ったのに一人になってしまうんですか。それが私たち別れの一族に課せられた運命なんだよ。持っていくつもりか。おもちゃじゃない。おもちゃじゃありません。私のヒビオルです。わからないんです、母親ってどういうのか。こういうのさ。みんな死んじゃうの？みんないつかはこの日が来るんだ。みんなは私より戸先にこの日が来るんだ。泣くなよ、お前だって母ちゃんだろ。古き生き物たちは消えゆく。僕たちは全てを失って苦しんだ。一人ぼっちは外の世界で出会いに触れたなら誰も愛してはいけない。愛すれば本当の一人になってしまう。初めて作った自分の居場所なんです。俺はそれを守りたい。ガキの頃からずっとマキアの力になりたいと思ってた。どうか私に罪滅ぼしを。ふざけるな。これだけあなたたちを私から奪うの。これ以上
僕らのヒビオルを怪我させない。本当に私でよかった。私のことは忘れて。約束だよ。泣かない。約束だもん。さよならの朝に約束の花を飾ろう。人里を離れ布を織って暮らす彼らはこう呼ばれていた。別れの一族と。少女に見えながらその実は弱い400を超える化け物だと聞いております。長い時を生きる私たちはそうでない人たちにとって昔話の存在なんだ。僕の生まれたところは新しいところに二人で行くの。これから何があるかなんてわからない。他と異なるものはキーの目で見られやがて嫌悪され排除されていく。戦争になるの。辛いのはほんの一瞬だよ。ずっと変わらない。大切なものなの。アイエラの兵が峠を越えたとの連絡が入った。あなたたちは翼を持っているのにどうしてここから飛んでいかないの。行きな。私なら飛べるんでしょ。初めて作った自分の居場所なんです。俺はそれを守りたい。さよならを告げねばならなかった人々もヒビオルの中でお前と共に泣いてくれる。エリアルのことを考えるのは私のことを考えるのと一緒だった。最後は彼らの心のままに。大丈夫、絶対に忘れないから。忘れられるはずがない。さよならの朝に約束の花を飾ろう。